はい、しんちゃんの生派のジェノベーゼを作ろうってことで、はい、まあちょっとしたソースみたいなイメージですよね。で、積んできました。はい、はい、ジェノベーゼ用の生葉取りに来ました。研究茶園杉名やばいんですけど、品種は団長チョイスに任せようと思います。奥光ですね。奥光、はい、奥光をまず取ってると。なかなか珍しい藤光。ちょっといいとこ行っておきましょう。お、いいやん。ここら辺とか、うん、もう大きいからちょっと取っちゃいましょう。もうこの謎の散乱した。あ、これ名力いっときましょう。名力細っ。名力、うん、葉っぱが細い。細長。ほら、見てみて。おー、綺麗、プリプリやん、なんか。はい。さっきの宇治光と比べてみましょうか。これ、宇治光。こっち、名力。ほら。全然ちゃうな。ね。今やったらこっちの方が美味しそう。豆との共存がすごいな。豆と雑草と、うん、こうやって強くなっていけ。じゃあこれ朝日ってきましょう。おお、やっぱ元気やな。綺麗だ。元気やな。なんか綺麗だね。京緑ですね。京緑草やば。ちょっと豆かがね。はい、豆はまだマシやけど。あ、こっちも京緑や。こっちの方が積みやすそう。小倉緑。小倉緑。豆との共存。うん。オーブラミドル結構横ばいかな。噛まれてるっぽい。スイスイ。うん。だから発酵させたらいいかもしれないですね。うん。まあいろんな品種をね、そう積んだと。そう。はい。でオリーブオイルで炒めた、ちょっと。はい。ちょっとなんか最初に生臭い香りをまあ飛ばすっていうことで、はい、炒めました。いきますか。はい。といってもですね、あとやることといえば、あのこれをフードプロセッサーに入れ、そこに塩とオリーブオイルを入れまして、もう混ぜるだけという簡単なレシピですね。本当だ。あとはお好みでニンニクとかやな。はい。ナッツ類とかね。うーん。今回はシンプルに新茶だけを。これ入れて、ここを押すと、こう回転すると。やっとスタート地点に立てたな。あ、これ。こちらにですね、まずオリーブオイルを80。塩ですね。ちょっともう開けたんですけども、塩を2つまみほど、ちょっと多めにしました。味が欲しいので。はい、じゃあ蓋します。怖っ。怖い。じゃあ行きますね。おお。砕けましたね。フードプロセッサーすげえ。終わりでしょうね。え、終わり？終わりでしょうね。非常に簡単な。ちょっと食べてみます。うん、これパスタに乗ってたらね。マジ？うまい。塩気は少なくない？いやー、いいんじゃないですか。うまい、うまい。あの新茶の香りが最後にふわっときなんか最初にこう塩味とオリーブオイルの香りがあって、その後に苦味と香り、新茶の生葉の香りがふわっとくる味わい。じゃあ引き続いて、ちょっと贅沢に天茶用じゃない、天茶ジェノベーゼ作ってみたいと思います。天茶っていうのは抹茶の元となるお茶ですね。じゃあいきます。じゃあここにですね、先ほどと同じようにオリーブオイルを投入していきます。うわー、なんかスリーも作ってるみたい。先ほどと同じく
塩、塩ですね。今日こだわりにも何にもないただの塩な岩塩とかでもなく、はい、まあ本来は粗塩が一番いいおすすめって感じですけども、何のこだわりもない塩を買います、はい、買います。おお、なんかすげえ。ちょっと最初はね、天茶がもともと砕けてたんでこれどうなるんかなと思いましたけど、ちゃんとなんか混ざり合ってる、ね、ちゃんと檻も粉砕されて美味しそう。ほどよくさっきの生ハもおるなどうぞ。はい、じゃあ塩がちょっと少ないかもしれないですね。ちょっと増やしたし、まあちょっと食べてみます。あのさっきの生ハもやったんやけど、後から来ます。ちょっとこう咀嚼して砕けてくると、グッと旨味と天茶の香りが、マジで天茶最後に来る。ちゃんとどっちの方が好き？こっちかな。あの生ハの方はやっぱりちょっとこう生ハが強すぎてなんかいろんな、そのなんていうんですか、火の香りとか、あ天茶やみたいな、なんか楽しめる部分がちょっと少なかったような気がするんですけど、天茶やともうはっきり天茶と分かる。そうそう、これでも多分置いたらもっとこのオイルに味が染み出ていく。あうん、そうなるとあれかも、そのオリーブオイルの味の後に茶が来るとかじゃなくて、初めから茶の風味が来るかもですね。さらにじゃあ珍しく料理で成功そうですね、これは美味しい。もっといろんなんで試そうで、オイルとかも変えてみたり、うん、こっちも変えてみたりして。そうそうそうですね、あの茶葉の個性がこんだけ出てるんで、多分意外と番茶とかも、うん、千差万別作れる。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録。